月10月は、交際写真ちょっと多めに持ってきてます。それとね、そうそう後で組み立てます。デジカメで、撮影する方、自分のお手持ちのデジカメで撮影する方法を中橋先生が昔にね作ってくれて、で中橋先生にも講演していただいて、私もちょこっとだけ前にしてね2回ほどお見せしてあるんですけど、見ておられない方があるっていうことが分かって、それで今日持ってきてますセット後で組み立てます。組み立てるの忘れてて。で、それは後で。で、今年は台風がよく来てますよね。で、最初、7月8月9月9月って言って、今年はうる月が1ヶ月入ってるんで、秋が4ヶ月ある月なんですね。で今現在はここの場所なんです。違う、ごめんなさい、そうそう、ここがうる月でまだここに入ってないんですね。でそしてね、今現在はここです。これ10月19日で、旧暦でいうと9月の後半なんですね。でもう一回今度うる9月って言って、まだ1ヶ月あるんですね。それからまだ1ヶ月あるんで、秋のような状態が冬にならないような秋の状態がまだ長引くよということです。で、旧暦カレンダーの使い方は、11月か12月にもう一回また講演しますんで、その受付も後ろで今から台帳置いてあります。で見本も持ってきてますんで、どうぞご覧いただければ。でほんならね、いつ秋が終わって冬になるか、これ旧暦を見とくんですが、こうちっちゃい字で見えにくいですけどもね、旧暦の9月のこれが最終日がここなんですね。9月29。そうしますと西暦で言うたら11月21日ですから、まだ本当に1ヶ月と1週間以上はありまして、この間は寒くはなるんですよ、当然。なんでかというと、夏の太陽と冬の太陽というのは違いますんでね、もうすでに立秋が来て、太陽自体は冬の太陽に向かっていってるんで、徐々には寒くはなってるんですけど、真冬に突入するよっていうきっかけが来るのが間延びするんですね。で海水温が下がれば台風は来なくなると思うんですけど、この間も来ましたでしょ。その前も台風来て、台風来ると海の水がガーッと混ざるそうなんですけどね、まだ海水温が依然下がってないんです。昨日も気象庁じゃなくて海上保安庁のサイトを見てたらね、海水温はまだ27度とかになってるんで、太平洋側がもちろん北の方はだんだん下がってきてますけどね、太平洋側のこっち側、私たちの方があってまだ27度ぐらいしかなってないんで、そやから外の風とか朝晩は寒いですけど昼まで暑いでしょ、大阪って。それから海水温が下がってないことは、南方の方で台風が起こってしまったらね、まだまだ上がってくる可能性があるということなんですね。でそして前回のスライドの時、これ前回おいでになってない方があるんで、あまりニュースになってないんやけどいうことでね、阿蘇山とでもう一つ御嶽山ね、御嶽山が火山性の地震が起こってきてるから注意した方がいいと思いますって入れてあったんですね。そしたら、9月の実践塾の前の日です。ちょうどこのスライドを入れたの水曜日で、その週の土曜日の昼に御嶽山噴火したんですね。で去年の、暮れに今年の予測としてね、今年は水も心配はあるんやけど火の方が強く影響があるよっていうことを言うてあって、でそうすると御嶽山もそうやし、西之島もこれどんどん大きくなってますよね。6月16日のこれが画像ですね。でこれ昨日のニュースでまた出てたんで、こんなに大きくなってきてると。でほんなら富士山どうなのって話なんですね。富士山の低周波地震が起こったのがね、ちょうど2000年ぐらいからなんですね。でたまたまその時に私何かのニュースで見てて、と思ってたら、そこからずっと低周波地震がもう14年間続いてるんですね。止まってはいないそうです。っていうのが、富士山の周辺に住んでる人がね、もう下がゴーゴー言って寝られへんねんって言れたんで、その地域の人がねっていうぐらい続いてるそうなんですね。でなぜかわからないんですけど、気象庁の普通の天気予報に台風とか地震とか火山っていうコーナーがあってね、そこにはこの御嶽山とか富士山と阿蘇山とかはねいっぱい書いてあるんですよ。毎日それこそどんな風にというかこんな風にしてね普通に書いてくれてる。そやけどね、富士山のところは書いてないんです。なんで書いてないのかなといつも思うんですけど、富士山の項目があるんですけどね、火山性の微増とかね、どのくらい揺れてますっていうことを載せてくれてないんですね、気象庁のサイトが。でしゃあないんでということで探すとこういうとこ出てくるんです。神奈川県がこれ出してるみたいですけどね、
方調べてみてください。これ普通に出てますから、神奈川県の温泉地学研究所っていうところが富士山の観測をずっとしてくれて、そこが気象庁とは別にずっとこんなんでね、いろんなで観測データを載せてくれてるんで。そしてね、つい最近ですね、御嶽山が吹いてから実は蔵王もね動いてんねんって言い出して、でそれは確かに気象庁のこれです。これ普通にこれ出てるんで、毎日更新されて、でね、蔵王は仙台管区気象台なんですね。でテレビでは蔵王も危ないから気をつけてねって言うてるんですね。だけどこの回数を見てみると分かるんですね。これが火山性微動ですね。これ火山性地震0回とか5回とか4回とかそんなに多くないんです、これ蔵王が。でね、私がだから気ぃついたのはここなんで阿蘇山なんですけど、先月に見てたら阿蘇山見てください、回数が多いでしょ。でそやのにねニュースを言わない、全然言わない。で同じように御嶽山も9月の初旬からちらっとニュースでいっぺん言うてくれて、その時からずっと見てるとずっとこういうふうに多かったんですね。それがおやっと思ったら10日ぐらい前からだったかな、その噴火する10日ぐらい前からねガガッと減るんですね。5とか3とか2とかみたいにして、で静かになった後が危ないっていうのが地震もそうやし火山もそうやっていうのが何かで私前聞いてたんでね。ほんで阿蘇山は以前ずっとこうやって動いてるんでね、まだ動いてるんで、そやけどこれがもしね5とか3とか1桁になって1週間とか2週間になってきたらね、阿蘇山が大きく噴火する前兆だと見ていいんじゃないかなと私は見てるんで、だからこれ普通の天気予報のところに出てますから、興味のある方は見てみてください。回数が減っていったら要注意ですから。